サステナブル県長崎、未来のためにできること、 SDGs 持続可能な17の目標。今日はこちらの取り組みを紹介します。美味しそうなパンが並ぶ中、ひときわ目を引くのが真っ黒なパン。生地に竹炭が使われています。このパンを作っているのは長崎市宿町のスーパーの一角にあるはじまりパンです。長年環境問題に関心があった店主の西島さん、昨年お店のオープンと同時に真っ黒シリーズを販売し始めました。竹炭を使うことが放置竹林問題、山の管理となって、食物の生態系を維持するっていうことになりますので、ゆくゆく考えていくとこう CO2 の削減になる。竹は成長が早く、放置していると地面に日が届きにくくなり、樹木の成長を阻害します。定期的に間伐し有効活用することが課題となっています。竹炭の前はココアパウダーを使って黒いパンを作っていました。もともとの生地の本来の味をもう損なわない、もうベースはそのままの味で、その中に竹の黒い色が生きて、驚くほどいいです。お客さんの反応は？最初びっくりしましたよけどね、とても美味しいパンと相性のいい竹炭パウダーですが、今は奈良県産のものを使っています。ものすごい難しい技術がいって、もう正直こう10ミクロン以下 の、 その粒子の大きさでしかこう商品にならない、長崎でも、放置竹林問題がいろんな箇所ありますので、環境団体そこと一緒に連携しながら使えるものにしていくっていうことを頑張っていきたいなと思っています。